もこんにちは。ヒロッキー、はい、ヒロッキーです。今日紹介する商品がこちらです。はい、サムネにもね書いてある通り、こちらのチョコアイスとハミヤヒコ、もう一つハミヤヒコとメディア、ヒロッキーを思いました。このチョコアイスにハミヤヒコつけて食えばチョコミントになるんじゃないかなと思って、まあ失敗するかもしれないけど、まあいいや。ハミヤヒコって食えんの？食べちゃダメって書いてないもんね。ハミヤヒコはね食べちゃダメって書いてないんで OK です。やばい、早くしないとアイス溶けちゃうから。出たクリアマックス、これをねかけます。たっぷりね。待って、乗らない。それではいただきます。やばい、チョコミント、チョコミント、すげえチョコミントになってる。あのこれミント味って書いてないね。こちらね、クリニカのね、ハミヤヒコはマイルドミントなんで、こっちつけた方がうまいんじゃないかな。こっちつけた方がうまいべ。すごい。いただきまーす。待って、チョコの味がしない。ハミヤヒコ強すぎて、チョコの味しない。ちょっとでいいよ。ちょっとつけて。うん。ちょっとで、チョコミント。満足。はい。ね、ハミヤヒコはね、ちょっとね、刺激が強すぎます。なんで、ミンティアだったら、まあ、いけんじゃないかなと思います。ミンティアのミント味。アイスの上にミンティアを乗せて、すっげえスースース。あ、やっぱダメか。いやね、ハミヤヒコもね、ミンティアもね、ちょっとミントの刺激がね、ちょっと強すぎんだよね。スースーが半端ない。ハミヤヒコの。で、さらにね、このアイス冷たいから。やばい。ほんとに、こう、ちょんってつけるぐらいで食べれば、チョコミントですね。いや、いっぱいつきすぎたな。はい、ごちそうさまでした。はい、チョコアイスにね、まあ、ハミヤヒコつけたら、チョコミントのアイスになりました。つけすぎるとね、やっぱ、めっちゃね、口がスースーするんで、ちょっと。おすすめはしません。はい、今回の動画はこれで終わりです。見てくれてありがとうございます。チャンネル登録ぜひお願いします。じゃあ次の動画まで、 See you, bye!